大武山自然保留区は現在台湾で最大の自然保留区です。4万7000ヘクタールの保留区内は広葉樹林から温帯針葉樹林の完璧な景観が大武地類東向き斜面の台東県境に分布しています。中央山脈南段に沿って七辺主峰、武当山、北大武山、南大武山、伊帝山によって構成される山脈の稜線からは人間の関与の及ばない広大無限の奇声があります。高山春岳はこの土地を漢民族の移住開墾から遠のけました。しかし400年も前のオランダ時代にはここには大規模な原住民部落が存在していたのです。避難教の大南ルカイ厩舎から金峰教パイワン族の開達厩舎、ピロ厩舎および達人教パイワン族のタイパン、トッパン、シンカなどの厩舎までが大武山地区に広く分布していました。部落の後を歩いてみると100年前の部落の生活のありさまがわかります。ルカイ族のタロマック部落を取ってみると550メートルのカパリワ山地区に人口800人の大難者がありました。日本統治時代に大難系南岸に移り、また1950年代には避難郷東光村に併合されました。今日この広大な原子リンクは国家が管理するところとなりましたが、周囲の干渉区域と山地管制地区の中には原住民が住んでいます。原住民と大武山とのつながりは切り離すことのできない鎖のようで、生存だけでなく内心に深く根ざしたものとなっています。今や部落と大武山区の元住んでいた土地との距離はますます遠くなりましたが、四散した部族の人々は祖先が駆け巡った大武山での不思議な言い伝えを今も覚えているのです。休日を美しい山水と共に過ごすパイワンとルカイ族は自然に投与されて、朴実で生き生きとした各種の芸術様式を発展させてきました。大武山区の角板岩は原住民にとって冬暖かく夏涼しい石の家を建設する材料であり、流暢なラインで彫刻装飾できます。
部落の組織が次第に体操化されていく過程で、石の家の大小と彫刻の精巧さの度合いはその家の主人の社会的地位を代表しています。真正面から入ると等身大ほどの人物彫刻があるのは貴族の家屋のみです。また東木の家の前庭には石の台と縦石が一つ設けられており、戸外での集会を行うための機能性が考慮されたものです。昔から彼らは華美な刺繍を施した際立った衣装に特色があります。時代が移り変わった今日でも精巧な刺繍の技芸は部落の老人たちの生活の糧となっています。伝統的な礼服は強烈な色彩で幾何学的な模様が刺繍され全身を飾ります。頭上の女性の純潔を象徴する帽子に飾られた百合の花は大豆山に咲いています。自然と人文とが混ざり合った全体の造形はこの土地の美に満ちています。このほか彼らは山地区の木材を利用して豊富な彫刻作品を作ります。その昔大豆山区の毒蛇の卵が孵化して東木の祖先となったという神話が広く伝えられているために、部族の人々は百歩田を祖先の化身とみなしています。そこで彫刻の中に百歩田と太陽のトーテムを各種組み合わせて反復表現します。芸術のほかに大豆山に沿って居住しているパイワン族とルカイ族は非常に困難な山林生活に適応するために年齢の階級制度を作り上げました。15歳から21歳の青少年は集会所で厳格な集団生活の訓練を受けて一人前の狩人となります。大豆山の西側にある宇太郷の阿波の豊年祭りでは壮観な成人式があり、狩猟と年輪階級制度の伝統を知ることができます。また集会所は部落の集会の中心である貴族の大頭目のところで、ここで各種の会議や祭典が行われます。伝統的な祭典で部族の人々を集めて団結することが最も重要な形式であるだけでなく、原住民と土地との深い関係を表すものでもあります。ブランコ活動での大型のブランコ台は元はルカイ族のお姫様のゆりかごだったそうです。後に祭典での一種の楽しみとして部族の人々の楽しみの象徴になりました。ブランコ台は皆産地の植物で作られたものです。その中でブランコをかける縄は大豆山でよく見かけるクズモ玉で作ったものです。楽しい祭典活動を通じて毎年8月15日前後、大豆山の共通の記憶はルカイ族の人々の部落認識を固めています。
大武山東側大地区系のほとりの突般部落のパイワン族の5年祭りは非常に盛大なお祭りです。伝説によりますと、大武山に住む祖先の霊が5年ごとに出回りに出てきて、最南端のガランピまで各部落に子孫を訪ねてくると言われます。そこで各部落は祭典を行って、これを歓迎し見送らなければなりません。祭典が始まると、シャーマンの統率で部族の人々は大武山の自然崇拝を丁重な祭祀によって伝達し、祖先の霊の信仰と大武山への自然崇拝が一体となりますが、これはパイワン族の伝統的な信仰の独特な点です。パイワン族が大武山に対する貴族感及び恐れかしこむ心は、ちょうど祖先の霊を迎える時の慎みかしこむ心と同じで、祈りに満ちた心であります。祭りの始まりから終わりまで半ヶ月近い慶祝活動が行われ、好戦的な意味を持つ玉を刺す活動は祭典のクライマックスであり、幸福を祈る意味も含まれています。何本もの竹を継いで作った竹槍で樹皮あるいは藤のつるで編み上げた玉を貫かなければなりません。それぞれの玉は異なる事物を象徴しています。例えば健康を代表するもの、阿波作を代表するものなどです。玉を受け止めることは、その玉が表す幸福を受け止めることになります。竹槍は玉を刺す活動が終わっても広場に高くかけられています。祖先の霊を南方へ送った後に、主演の続いた前の祭りが終了します。後の祭りの内容はとても簡単なもので、北へ帰る祖先の霊に食物を準備すればいいだけです。祖先の霊の里での生活は自然と切り離すことはできません。パイワンとルカイ族にとって大武山は永遠の故郷であり、生存に必要な一切を与えてくれる源なのです。昔から今に至るまで原住民は山林の植物と動物で単純な生活に満足してきました。狩猟と焼き畑農業は、かつてパイワンとルカイ族が大武山区で活躍した伝統的な生活方式です。文化の採集は現在保留区内で最も発展が望まれるもう一つの産業です。原住民と山林の関係は、山菜グルメの観光化を通して引き継がれています。事実、大武山の人々の山地区の植物利用に対する由来は長いのです。
森林の低層部の植生はそれぞれ異なる利用価値があります。その中でニセホオズキの葉は泡餅を包むのに使い香りを増します。アバイと呼ばれる泡餅はルカイ族の代表的な料理です。ヤンバルタマシダはよく人々が盆栽として育てますが、炒めると美味しい料理になります。森林のツル等などの植物も原住民が十分利用します。硬いトゲのある等は柔らかい芯を包んで山地区のどこにも見られます。硬い皮を削り取ってスープにすると爽やかな自然の高級なグルメです。比較的にキメの粗い部分は細く削っていろんな器を編むことができます。この他に森林の小京木もまた利用価値があります。薬用にする学名ラスセマレータアーバーロクスバーギニア DC は種子の上に天然の結晶した塩の層があり、産地の伝統的な塩分の来源で海の塩が欠乏する産地部落にとって大切なものです。ヌルデの葉っぱは煎じて子どもの入浴に使いますと皮膚病に効果があると言われます。最終のほかに大豆山一帯は渓谷が豊かで雨量も多く、原住民に豊富な魚をもたらしています。伝統的な漁法と自然の祭事とが相互に結合して、網などを水中に仕掛ける方法で春の毛ガニが群れをなして出てくる頃は半日も待ってたくさん取れるということが多いです。また産地から毒富士を取ってきて、これをもみ絞って白い汁を取り出し、これを水中に入れると魚たちは暫時気を失います。下流でこれを待てば簡単に魚を得られます。しかしこのように毒を使用する方法は今は保留区では禁止されています。山に依存して生活するルカイ族とパイワン族にとって、狩猟は大部分の生活に必要なものを提供してくれるだけでなく、勇気と能力を試されることでもあります。伝統的に狩猟活動には各種の儀式と規範があり、猟場の使用権は代々引き継がれます。昔、漁に出発する前にはまず銃の礼を招く儀式を行いました。
このような儀式は、一つには簡単なお祈りを捧げて、もろもろの霊魂に庇護してもらうことを祈り、一つには悪霊を払って自分に近づくのを避ける意味があります。狩猟で殺生をすることへの一種の懺悔と言い訳とも言えましょう。今では部落の少数の老人だけが伝統的な罠の製作方法を知っているだけです。完全にその地で材料を得る罠及び幼獣や繁殖期のメスは取らないという伝統的な自立の原則は、彼らがこの土地を大切にしていたことがわかります。罠の製作が終わると跡形もないようにこれを隠し、そのそばに植物で印をつけて、知らない人が誤ってかからないようにすることが伝統的な狩人の共通認識でした。現在の原住民の狩猟は罠と鉄バサミが主で、狩猟は祭典の期間だけですから法律で許可されています。ですから狩猟活動が衰えていくのは避けがたいことです。昔を振り返り、現在と比べると狩猟と密猟とがせめぎ合う大豆山区で、どのように自然と人間のバランスをとっていくかを一歩進めて考えることが大切です。商取引が一切を操る今日、大豆山の原住民はその伝統的な自給自足の生活方式を失わないわけにはいかなくなりました。次第に平地化されていく今日、伝統的な自然の倫理の維持の大元を失っていくことは免れません。幸いに大豆山の人々は現地自治というコモンセンスのもとに各種の活動を行うことにより、山林を取り戻し、伝統をよみがえらせようとしています。現地保育が世界の動向となっている今日、現地のパワーを結合して商業本位の密猟行為を根絶して、祖先と大自然が和やかに共存した知恵を取り戻し、台湾のすべての人々が自然の美しさを享受することが、この永遠の文化生態区政策の重要な使命であります。